はい、今回ボーイング787の、羽田バンコク間夜便でのですねビジネスクラスの、詳細をお届けできればなと思っております。まずシートがフルフラットになるのはこの右側のボタンを長押しをします。はい、このようにシートが横にスライドしてきましてフルフラットが完成になります。このモニターの下にね足が入っていくようなイメージでフルフラットになる形です。はい、では実際に座ってみるとこれねシートがまだ倒れてない状態で、この足を伸ばせる感じですね。はい、じゃあ、このまま、フルフラットになる絵を、ご覧ください。つま先がどんどん奥に入っていきながらスライドしてシートが倒れていくのがご覧いただけると思います。はい、でお尻がねどんどんスライドしていって、状態が倒れてきて、このようにフルフラットの光景になりますね。はい、じゃあ設備見ていきましょう。こちら下電源アダプター、イヤホンジャック、USB なので2個充電ができますよ。それと読書灯もありましてリモコンが右側についているというような作りになっております。はい、で朝食のオーダーシートになります。ここで離陸前に聞かれますので和食洋食を選びましょう。で起きたくない方は起こさないでほしいというチェックボックスあるので、そういうところをオーダーしましょう。はい、でフライトして間もなくすぐに食べれるフードは、こちらの左側で選べるので僕は今回青さのりうどんを、頼みました。はい、じゃあ離陸前まではねこのように、リラックスをしながら、足を伸ばせた状態でですねフライトができるっていうのも、ビジネスクラスのいいところかなと思います。ではモニターの大きさ見てみましょう。こちら僕 iPhone7 なんですけれどもどれだけ大きいかが分かっていただけるかなと思います。18インチね、迫力あるモニターで、映画等なども、ご覧いただける、作りになっております。はい、もちろん画面はタッチパネルで操作することも可能になっております。ただね、シートをやっぱり倒した時届かないですからね、リモコンでの操作というものはやはり、便利かなと僕は思っております。はい、シートに備え付けのアメニティを見てみましょう。こちら袋を開けますとですね、はい、まず取り出すのが、歯ブラシになりますね。こちらでもねトイレにもあるのであまり気にしないで、使っていいと思います。はい、あとイヤープラグですね、まあ、耳栓ですね。はい、それと、アイマスクになります。はい、それとねもう一個ねアロマの匂いがするというようなものがあるんですけどこれごめんなさい僕あんま使ったことないですのでわからないです、ごめんなさい。このように前から見る映像ってあまりないと思うんですけど横の壁がしっかりあって自分のプライベートな空間をしっかり作れております。今回ボーイング787の最新は肘からテーブルが出るのではなくこのように横からスライドしてテーブルを出すという仕組みになっております。パソコンでの業務それからご飯を食べる際はぜひスライドしてご使用ください。夜便はですねフライト前一時期このように暗くなるんですね。はい、それではバンコクに向けてフライトいたしましょう。フライト前にねオーダーしていました、青さのりうどんが、フライト後ね15分ぐらい経つとですね、このように持ってきてもらえます。今回僕ねうどん初めて食べたんですけれども海苔の香りがファーッと立ってですねスープがとてもさっぱりしていて今回僕ちょっと胃がやられていたので胃を温める意味でもですねさっぱりとしたスープとても美味しくてお腹癒されました。でね夜便なのでやっぱお腹温めてからだとね睡眠もすごく快適に寝れますのでぜひおすすめでした。はい、着陸2時間前にしっかり叩き起こされました。ですね、朝食の時間なんですけれども今回僕ね離陸前に和食をオーダーいたしました。和食ねやっぱり僕ちょっと味噌汁飲みたいなと思いまして、今回和食をチョイスですね。で煮魚がとても味が染み込んでて美味しかったのを今でも覚えております。はい、でご飯がすごく進みました。普段僕ねその夜便の場合は朝食食べないんですよね。2時間きっしっかりね前に起こされるのとその時間をですね着陸まで寝れるのっていうのはね実は大きな差があるのですごく夜便はねここがすごく悩ましいですね。やっぱり半数の方以上寝たりもするのでご自身でねチョイスして選んでいきましょう。でもね朝食は正直とても美味しかったです。なので次回僕すごく悩ましいですね。なのでやっぱしっかりご飯食べて朝元気よく動くというのはいいですね。はい、それではトイレ見ていきましょう。歯ブラシですね、フェイスボディシート、マウスウォッシュ、こちら3つがあります。
はい、僕はですね、睡眠前に1回とこのように食事の後に1回歯ブラシをして、バンコクに向けて、整えている形です。はい、着陸いたしました。今回も6時間のフライト、ね、ビジネスクラス、とても有意義な時間を過ごせました。エレンさん、今回もありがとうございました。またですね、いろいろな旅をこれからも情報を発信し続けますので、チャンネル登録お願いいたします。